女性自身、公文社女性週刊誌、写真を拡大これなら負けない。TTER でこう意気込むのは、羽生結弦選手、23、のとあるファンだ。平昌オリンピックで金メダル獲得という偉業を成し遂げただけに、11万人もの人々が集まった。羽生を乗せた車は、仙台市役所までの 1.1 キロを40分かけて進んだ。背伸びをして手を振り、時折沿道に向かい指を指すなどサービス精神旺盛。精一杯、声援に応えようとする姿がそこにはあった。ファンも精一杯その姿を撮影しようと努力していた。羽生は一瞬で通り過ぎてしまう。今か今かと待ち構え、人をかき分けシャッターチャンスをファンは待っていた。しかしすし詰め状態の中で撮影したものに、ミスは当然多い。失敗した写真をアップし、それぞれがコメントを投稿するという。例えば興奮のあまりブレてしまい、背景しか撮れてないものにはこうだ。仙台の美しい風景をお楽しみください。森の都本人不在またせっかく羽生の姿を収めても、ブレてしまったものには涙で滲んだのよね。きっとそうと一言。遮るように謎の光が映り込んだものにはこのほやほやした光、多分私の魂、抜けた、とコメント。さらに体の一部しか撮れなかったものには左手は映ったなぜ顔を撮らな。いの私シャッター切る瞬間ことごとくを顔を伏せてしまう羽生さんとも。人違いと遠くにいる警備員らしき人を撮影したものもある。たとえそこに、羽生が映っていなくても、羽生愛が感じられさえすれば、それは、立派な羽生写真なのです。破棄し。では、いけません。現地の狂乱がとても伝わってくるのと同時に、皆さんのことが愛しくてたまらなくなる。つまり面白い羽生に、この愛は届くのだろうか。